ジークリニックに脱毛に来ました。もう一個選った。すごいね。土曜日の宮下パーク。皆さんね、へいへい、はい、脱毛なんですけども、ふの脱毛はここに書いてあるとおり波長が3つあるんですね。それを搭載してる感じのやつなので、まあ、通常のレーザー脱毛だと1種類の波長を選んで当てるんですけど、3種類が同時に入ってる感じなので、まあ、長さによってその波長の長さによって深さが入る深さが変わるので、まあ、いろんな深さに効きますよっていう感じの脱毛になります。はい、で脱毛って基本成長期っていう毛が成長してるところを剃って、うん、そこに当てないと意味がないとは言われているので、まあ、なので当てる感覚っていうのがちょっと1ヶ月とか2ヶ月とか開けながらっていう風に部位によって変わってくるんですけど、お顔なのでまあ1ヶ月とか1ヶ月半ぐらい開けて脱毛を繰り返されるのがいいかと思います。で事前に前日ですね、シェービング必要になりますので、そこだけ前日、そうですね、当日だとちょっと肌が荒れることがあるんで、さっき剃っちゃった、うんね、あの髪剃り負けとかする方とか、結構敏感にその後レーザーの熱が入るので、基本前日の方がいいかと思います、はい、次回からは、はい、うん、痛みは輪ゴムで弾くぐらいのパチンとした感じなので、ご経験あれば分かっていらっしゃるかなと思います、あまり痛すぎる場合は麻酔も一応ありますので、はい、おっしゃってください、はい、で照射後ですね、あの熱が入りますので、まあ、湿疹みたいなものが出たりとか毛嚢炎って言ってちょっとニキビみたいに出てくることがあるので、まあ、対策としてちょっと今回脱毛前に導入系のものをつけさせてもらおうかなと思って、エレクトロポレーションっていうのをつけて、まあ進化版パックみたいな感じですね、成分を浸透させて保湿をさせた上でしっかりと脱毛をして、その後もしっかり保湿するご自身でガリーヌでなさってありがとうございます。やりがち。ヒルさん、あのアクセサリーしてないですか？してないです、はい。あこさん大丈夫、出ても大丈夫、あこさんです。こんにちは、お願いします。お願いします。先に導入からいきますよ。はい、この導入は何の導入ですか？はい、奥田先生、ドラネキサム酸と、保湿のプロテオグリカンです。プロテオグリカンとドラネキサム酸。帽子変えていいですか？はい、これに変えましょう。預かってます。あ、ありがとうございます。なんかでもハイフもそろそろご予約させてもらおうと思っていたのよ。あ、そうなんですね、うん、前回引き締まりましたか？はい。あ、本当に、うん、え、効果感じてくれたの？うん、嘘、嬉しいんだけど。絶対いいって言わないじゃん、良くない。本当？え、嬉しい。よかったよかったよ、うんうん、それは嬉しい。なんかやっぱ緩やかにさ、帰ってきちゃうじゃん。はいはいはい。それに気づけたってこと？そうそう、ああ帰ってきちゃったなっていうのを、え、だからか3月だったでしょ、確か受けたの、うん、確かに半年ぐらいだったもんね。そうそう、でも 10ヶ月経った。半年とか、うん、ちょうど、ね、むしろ敏感に感じ取ってる。そう、体重変わってないのに、うん、え、太ったって言われるから。ハイフだ。あ、ハイフちゃんだ。締められてる。そうそう。
A few minutes later. これは何を出す？これはですね、細胞膜と細胞膜の間に見えない電気孔の穴をグッて開けてて、うん、へー、これ、うん、人によっては口元をこうやってやってると、うん、あの銀紙噛んだみたいな味がする人も稀にいるんですね。その電気が味覚の方に反応することが、鉄の味する人が、へー、でも全然しない人もいい、うんうん、別に したらいいとかそういう問題じゃなくて、へー、どっちでもいいんですけど、いよいよ脱毛なんですけど、はい、え、でもすごいね、さっきより全然、そう、よくない、赤みとかなくなった、そうすごい、シミが取れて、うんうんうん、ちょっとお肌のいい状態からやっていきます。はい、この辺まではもう毛あるので、うんうんうん、首までちょっと打っていきます、ね、はい、あともみあげ、うん、ここまででいいですね。いいですよ。ここは打ちますね。え、そこなんかを打つとなんかあるの？ここの産毛とか、ああ、この辺まではいける。そこは打ちたい。あと眉毛はここは打たない方がいい。そこは打たない。え、この産毛までやってもらうの初めて。本当ですよね。うん。前使ってたのダイオードだけど、これは何だろう。これはレーザーなんですけど、ギャグ3種の波長なんですよ、うん、へー、それちょっと3種結構珍しいかもしれない。珍しいよね。ではまず、ヒゲ少ないところでテスト照射しますね。はい、いきますよ。いけます。まずじゃあ、一発目いきます、はい、全然ちゃっちゃとやってください。はい、意外とリルさんおひげあるんですね。はい、割といつもお化粧の時しか見てないから、うん、結構ごっつりめっちゃポップアップしてます。本当？うん、これ後で映像見たらすごい。痛みはどうですか？ある。今集中しちゃってる。うん、眩しくなります。うん、この辺はちっちゃいから痛くない。うん、ヒゲが一番痛いですね。うん、男性は。このね、タンパク質が焼ける匂いがたまらんですよね。それいいって嫌だって。うん。脱毛してるって感じなんですね。うん、私は綺麗になるんだ。綺麗になるんだと思えるこの匂い。一回見てもらいましょう。はい、すごいの、うん、ポップアップすごいの、うん、なんかね、顔中ありだらけって感じ。眩しくなります。はい、一回ちょっと見てもらいます。頑張る気になると思います、うん、本当、はい、一回でこんなに違うの、ほら、わー、すごいじゃん。すごいじ
じゃん、すごいじゃん。え、こんなに飛び出してくることある？え、でもそんな肌、多分、うんうん、あの赤み、赤みないね、ないね、ちょっと安心した。こんだけの刺激だからと思って、いけるね、うん、楽しいねこれ。ちょっとやる気になりました。やる気やる気、ガンガンやっていきましょう。すごいじゃん。あ、でもマジで前のより全然マシ、うん、よかったです。先端にね、冷却がついてるので、うん、それもやっぱり痛み軽減になるのと、あとジェル自体もクーリング効果があるので、うん、そうなんだ、うん、ジェル塗ってることでやはりちょっと痛みは、一回拭き取ろうかな。はい、お見せしますね。はい、え、本当にね、泣いてない、ね。泣いてないの。うわー、リンコちゃんいっぱい出たね。すっごい反応が良い。良い方ですか？良いですね。すごい。もっと真っ赤っちゃになっちゃうタイプなんだけど、私。デルマ塩が良かったかも、ね。良かったかも。先に鎮静させたから。うんうん、もし毛の炎とかが出てくるんだったら、うん、またピーリングとかもあるんで、うんうん、ご相談ください。はい、結構ピーリングは強めなんですか？ちょっと強いので 30% って BHA ってサリチル酸が 30% なので、うん、なんかまあ我々的にリルさんのお肌にはちょっと強いかなと思って、うんうん、結構このピーリングと脱毛、うん、お顔脱毛をセットっていうのでアンジークリニックで販売はしてるんですね、うんうんうん、コースで。ただリルさんの場合は少しお肌の質を見て、うん、ちょっとピーリングよりかは導入系のデルマ社の方がいいんじゃないっていうのを先ほどお話ししてて、うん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 、でちょっと変えさせていただきました。はい、いつもこれ受けて帰った時には真っ赤っかでね、あのアリンコいっぱいつけて帰ってたんですけど。最後冷やそうかな、うん、クーリングして、うん、ここ拭いたら最後お花のところ、うん、嬉しい、拭ける範囲でって感じだけど、うんうんうん、拭ける鼻やってもらいたかった。眉間はいらない、眉間、眉間もちょっとやる、うん、若干、うん、毛穴見えるくらい毛は生えてるんで、うんうん、やった方がいいかな。お願いします。メイクのりがね、うんうん、すごいすごい、結構ボソッといったね。ボソッといってる、うん、ポップコーンが焼ける匂い。終わりですよ。終わりました。はい、猫の肉球の匂いに似てません？猫の肉球嗅がないの。嗅がないの、うん、似てるの。お日様の匂いみたいな。あ、本当？こんな匂いなの。犬は違うんですか？犬も似てる。犬も猫も肉球からフェロモンが出るんです。そうなの、うん、これは何が入ってるんですか？これはね、サクランっていうね、保水成分。うん。どれぐらいが楽
暗くて大丈夫ですか？大丈夫大丈夫、うん、ちゃんと映ってる。赤いとこを貼りつつももうなんか肌が艶めなんか艶め艶めいてるすっごい綺麗な色白くなってるなってるすごいね、うん、いい感じよねうんいい感じはいお疲れ様です、ありがとうございます